みんな来た来た。準備お疲れ様。絵がいっぱい飾ってあるわ。これは私たちですか？花屋にミューズのみんなの絵を描いてもらったの。結構特徴捉えてるって思わない？かわいい。リンがちゃんとニャンニャンニャンのポーズしてるにゃ。口元も猫っぽくて本当にかわいいな。こっちにいるリンは涙流してるわよ。なんでかしら。リコ、泣いてるリンの下のところを見てみて。テスト用紙の絵が描いてある。この間の定期テストのことも思い出しながら描いてたから。鳥居とのぞみの顔もありますね。じゃあ嬉しいな。花代ちゃんにめっちゃご利益あるようにお祈りしとかな。弓を構えてるふみちゃんとスクールアイドルのふみちゃんが並んでる。かわいい。かよちんのお顔もかわいいにゃ。こっちにハート描いておこうっと。ありがとう、りんちゃん。ねえねえ、のぞみちゃん。私たちでエリちゃんのところに落書きしようよ。どうしたん？のぞみちゃん、いつからメガネかけてヒゲの人になったの？鼻メガネやで。お前をわしらしてやる。犯罪の匂いがするからやっちゃダメ。鼻メガネって何とも言えない感じで可愛いよね。私にはよくわかりません。ねえ、うみちゃん、お願いがあるの。うみちゃんの鼻メガネ見てみたいな。お断りです。お願い、うみちゃん。だってうみちゃんがかけたらとっても可愛い予感がするの。小鳥はそうやって私を動揺させるんですから。ダメなんですから。じゃあ猫耳もあるからふみちゃんはこっちにする？はい。ではこちらを。でもうみちゃん、猫耳もかわいいね。花代の猫耳にしようかな。じゃあ私も。どっちにしよう。ニコッチ、急がないと選べなくなってしまうよ。エリチも猫耳にする？結構大きいから可愛いよ。私、鼻メガネにするわ。こんな機会でもないとつけないし、逃すのももったいない気がして。エリチ、いい？鼻メガネも可愛いやん。ほのかも鼻メガネにしようっと。りんちゃんもつける？つける。じゃあ小鳥も。小鳥がつけるとなんとなく許しちゃうオーラがあるわね。ヒゲの人です。じゃあ最後1個は2個が猫耳ね。わかったわよ。ニコちゃんがっかりしてない？やっぱり鼻メガネの方が良かったんじゃない？別にどっちでもいいわよ。鼻メガネの人と猫耳の人がいないってなんかシュールだわ。鼻メガネ組と猫耳組でゲームでもする？